赤坂コーチングの西村です。本日は連続コーチングのご感想を読み上げさせていただきます。 K 様です。私がコーチングを申し込んだ理由は、玉淵博士のアファメーション関連の本を数冊読んだのですが、アファメーションが上手にできているか不安だったこと、そして自分のやりたいことが見えてきたにもかかわらず、肝心の行動ができないことへのジレンマを解消するためでした。基本的には行動すること、それによって見えてくるものが変わり、雲をつかむような状態のことが徐々に具体化していくことを毎回セッションで実感しました。真由美コーチとお話しすることにより、その時の自分の不安や心配事を直視することができたことがとても良かったです。コーチに指摘してもらい、なぜ不安なのかを自分なりに解明していくうちに、単なる取り越し苦労だったりすることが多いのですが、それを取り除くために行動して、考えてまた行動してを繰り返せるようになりました。以前は思い切って挑戦できないことは常に頭の中で思考妄想だけをして、頭がいっぱいいっぱいになり行動が取れなくなるというサイクルが多かったのですが、とりあえず今自分がやりたい、またこれならやれると思うことから少しずつ進めていくことを重視できるようになりました。思考すること自体は悪くありませんが、考えすぎるときはその思考が私の行動を妨げる一番の原因になってました。家族との関係、将来の夢、やりたいこと、趣味、健康、美容など多岐にわたって相談でき、本当に信頼して話せる友人が一人増えたような感じです。真由美コーチのコーチングを受けていなければ、個人事業主登録、海外への出張、ビジネスについての勉強、語学の勉強などこんなにも進めることはできていなかったと思います。このようなコーチングがなくても上手に自分をコントロールできることが将来的な私の目標ですが、コーチングを受けて良かった点は、どんな結果や行動をしてもそれを褒めてくれる一番の味方がいるという点です。失敗したり全く行動ができなくても否定されることはなく、できないなりにできたことを肯定してくださり、褒められることに慣れていない私は初めは小しょばゆい感じでしたが、この肯定されることを繰り返していただくうちに自己評価が高くなり、自信が持てるようになりました。謙遜が美徳ではありますが、行き過ぎると自己評価をも下げてしまう傾向にあるので、他人との比較ではなく自分を褒めてもらえることも次の行動を起こす原動力になりました。コーチングの前半はセッションがある前にどんな行動ができたか、この前言われたことに対して何を考えたかに精一杯でしたが、進んでいくうちにこんな成果があった、さらに違った行動ができた、あのファメーションが叶ったなどの報告ができるようになりました。この自分でも嬉しい報告があるときに、ドリームキラーにならず一緒に喜んで褒めてくれる存在のコーチはなかなか簡単に得られない存在だと思います。まだまだ道半ばですが、真由美コーチのおかげで何年もかかりそうだったことが半年で大きな変化があったので、今後もアファメーション上手に利用して、まだまだたくさんある夢を実現していきたいと思います。以上です。K 様、素敵なご感想をありがとうございました。